いろんなことがあったけど思い出すのはあの日々ばかり。話せなくていい、会えなくてもいい、ただこの瞬間こっちを見ていて、ほんの少しの勇気があれば後悔せずに済んだのでしょうか。アレルギーでもあなたは優しく撫でた。ああ昔を